2人と先発がゲームを作り、中津に又吉、そして福谷も2アウトを取ってランナーを許していません。石川追い込んでいます。ちょこんと合わせるだけ。レフト藤井が入っている。掴んだ、試合終了。今ようやく笑顔を見せました吉見。3対1、ドラゴンズ負ければ借金というピンチでもありましたが、1週間ぶりホームに戻ってきて、前回横浜で3連敗を喫したベイスターズを相手にカードの初戦、しっかりと勝利をものにしました。1点をめぐる攻防で終盤まで行きましたが、8回ワンアウトから亀澤、平田、ルナ、ナニータ、この4連打、2点を勝ち越して